また出ねえ。どなたですか？セフィロス。もう随分連絡が取れないんだ。知らないのですか？セフィロスさんは資料室にこもりっきりらしいですよ。資料室は情報端末の持ち込み禁止ですから、しょうがないですね。資料室？何でも昔の科学部門のことを調べているそうです。ああ、エアリス、どうした？うん、あのね、いつ作ってくれるのかなって。作る？あ、花売りワゴン忘れたの？忘れるわけないだろ。待ってろ、すぐ行く。アンジル、どこにいたんだよ。すまない、これでも忙しくてな。まったく、セフィロスとも連絡が取れないし。何かあったのか？別に、なんか資料室に閉じこもって昔のことを調べてるってさ。そうか。もう行くのか？何しに来たんだよ。ジェネシスとホランダーがモデオヘイムにいる。へえ、それを伝えに。仕事してるんだね。気持ちだけはまだソルジャーだからな。ラザードにも伝えておいた。迎えが来るはずだ。ザックス、モデオヘイムで仕事だ。分かってる、ちょっと待っててくれ。エアリスはいない。どうした？エアリスとはどういう関係？複雑な関係だ。ふん。彼女からは何も？何にも。ならば、私からも何も。ふーん。まあ、いいんですけどね。いいんですけどね。いきなりモンスターのお出迎えとはね。トン、兵隊さん。電波が入らないようだ。ま、みんな怪我もないんだから、なんとかなるだろう。さすがだ、不便な土地では頼りになる。どうせ田舎もんです。さて、落ちずに進んでいればモデオヘイム村に着いたはずだ。つまりこのまま進めば村がある。よし、俺についてこい。あまり遅れるなよ。お前なかなかやるな。俺も田舎の出なんだ。どこ？ニブルヘイム。ザックスは？俺？ゴンガが。あ、笑った。今笑ったな。知ってるのか、ゴンガが。いや、でもすごく田舎らしい名前だ。ニブルヘイムだって知らないくせに。行ったことはないけど、マコーロがあるんだろ。ミッドガル以外でマコーロがあるところは大抵。他には何もない。喜べ、ゾン。俺とクラウド。俺とクラウドがいれば、辺境の地は怖いものなし。ああ、任せる。ちょっと待つか。ザックス、
あのさ。ん？そのソルジャーってどんな感じなんだ？あ？質問の意味がわかんねえぞ。ま、お前もなってみりゃわかるよ。なれるものならね。大丈夫、俺簡単になれたし。クラド、あれ。ジェネシス軍だ。魔鋼の試験堀に使われた施設だ。よし、俺が行く。この任務の目的は施設内外の視察。ジェネシス軍相手の戦闘は想定外だ。想定外だから放っておけって？ありえない。いずれにしても敵情の把握は必要だ。建物の中に大軍が隠れている可能性もある。じゃあこれは、まず俺がなるべく戦闘を避けて施設内に潜入で、中の様子を探る。やれそうならやるし、無理そうなら退散。任せろって。ソルジャーはただの戦闘バカじゃないってとこを見せてやる。いいだろう。入り口はあの倉庫の裏手だ。潜入手順は任せる。あ、分かっていると思うが、この吹雪だ。体温の低下にも注意しろ。動かずじっとしているとどんどん体温が下がる。下がった体温は得意のあれで回復しろ。あれか、分かった。何をする。お前には私が必要だ。私がいなければお前の劣化は誰が止める。ジェノバ細胞。待て！クラウド、よくやった。だが、ジェノバ細胞は保管場所がわからない。北条でさえ知らないんだ。見つかりっこない。だったらこのまま朽ち果てるさ。ただし、世界も道連れだ。クラド、おえ。明日を望みて散る魂、誇りもついえ飛び立とうにも翼は折れた。これがモンスターの末路だ。俺たちはモンスターじゃない、ソルジャーだろ。誇りはどうしたよ。約束のない明日であろうと、君の立つ場所に必ず舞い戻ろう。この世界が俺の命を脅かすなら
道連れだ。ジェネシス。ゾン、クラウドもどこへ行ったんだ。なんだあの穴、みんな行ったのか。おい、クラウド、しっかり。大丈夫。この先だ。ホランダーを確保してくれ。アンジールもお前を待っている。ジェネシスとは本当なら俺が戦うべきだった。ったく、誰が仕向けたんだよ。だが次はお前自身の仕事だ。どういうつもりだ。よせよ。待っている人はいるんだろう。アンジール、本気かよ。いいぞアンジール、我々親子の恨みを今こそ晴らすのだ。親子？黙れ！俺の父は死んだ！ならば、母の恨みを晴らせ。母は過去を恥じ、自ら命を絶った！恥か。それは間違いだ。彼女は誇りに思うべきだった。自分の名が実験コードネームに残されたことをな。プロジェクト G、すなわちプロジェクトジリア。母の名を口にするな。ジェロバ細胞を埋め込んだ女ジリアン。ジリアンの因子を胎児期に移植されたジェネシス。ジェネシスは失敗だった、認めよう。だがアンジュ、お前はジリアンの体内で細胞分裂を繰り返した。お前は完璧な。ダックス、俺は完璧なモンスターだ。俺の細胞は他者を取り込み、それを分け与えることができる。双方向コピー、ジェロバの力を正しく継承したというわけだ。ダックス、覚えているか。世を苦しめる者すべてと戦うと約束したよな。うん。でもあんたは違う。俺自身が俺を苦しめる。ザックス、見せてやろう。やめろ。取り返しがつかないことになるぞ。細胞だけでも。アンジール！
アンジール、誇りはどうした？ザックス、よくやった。あと頼む。誇りを忘れるな。夢を持て。英雄になりたければ夢を持つのか。そして誇りも。ねえザックス、上の町に行ったら空近いんだよね。怖いけどお花たち喜ぶかな。ソルジャーになりたいって？頑張れよ。ソルジャーは全員揃ってるのか？はっ！みんな新人だってな。はい！よろしくお願いします！一個だけアドバイス。いや、命令だ。夢を抱きしめろ。そしてどんな時でもソルジャーの誇りは手放すな。いいな。はっ！必ずまた全員でここに戻るぞ。行こう。